道の駅八王子滝山です。トイレの前でツバメの巣を見つけました。行ってみましょう。ここにツバメの巣があります。おお、来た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 。いるよー。ほら、いたいた、スワローズ。スワローズいた。親が餌を持ってきてますね。すごいですね。ねえ、どんどん親が来てます。口開けて可愛いですね。来た来た。ほら。どんどん持ってきてます。来るかな。来た来た。おお、来た来た。すごいすごい。おお。すごいですね。可愛い。あっちにもあります。はい。まだ作ってる最中。今作ってんのかな。行ってみましょう。作ってんですか。あ、巣を作ってますね。撮影モードをナイトショットにしています。かわいいですね。かわいいな。ね、何にも自分たちでできないんだね、親がいないと。親今必死に餌探してきてます。まだ来ないかな。ちょっと間が空いてます。可愛らしい顔でヤクルトスワローズ待ってます。来た来た来た。まだ来てないな。親がね、表で飛んでる音聞こえますけどね、来てません。来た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 。一瞬の出来事です。親鳥が一瞬来て一瞬で去ってきました。チチチチ泣いてます。来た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 。以上、八王子滝山道の駅からでした。